吉行さんお願いします。はい、めざまし8では猪木さんの弟さんを取材。亡くなる直前に2人だけで過ごした40分間について語ってくれました。また猪木さんを支えた4人の妻、そして燃える闘魂としてビンタで人々を笑顔にしてきた猪木さん、家族や近しい人だけに見せていたその姿から79年の人生を振り返ります。本当に眠ってそのままただ朝方おいおいって呼んだだけで、それでね、他何もなく苦しみも何もなくね行ってしまったっていうのは、目覚まし8のカメラの前で涙を浮かべたのは、おととい心不全でこの世を去ったアントニオ猪木さんの弟圭介さんです。亡くなる直前、猪木さんの部屋を訪れた圭介さんはこう呼び止められたといいます。兄貴から最後っていうか、まあちょうど30日の晩ですね、兄貴がちょっと来いっていう合図をしたんで、一緒に部屋の方に入って、で、まあ、横になってもうドアを閉めろっていうからね、なんか俺に言いたいことあんのかなと思って。兄弟の最後のやり取りが明かされました。燃える闘魂のキャッチフレーズで日本のプロレス界を牽引したアントニオ猪木さん、レスラーとしてだけでなく政治家や実業家などさまざまな顔を持っていましたが、そんな猪木さんのそばにはいつも家族の姿が。79年の生涯で4度結婚した猪木さん、最後に連れ添ったのは2019年に亡くなった田鶴子さんでした。やっぱ人を驚かせたりね、人を元気にするのはすごく好きな方で、まあなんかそれが生きがいというか。そう話すのは猪木さんと20年来の親交がある蔦温泉のオーナー丹野智弘さん。ありがとうございました。ありがとうございます。田鶴子さんは結婚する前からいつもそばにいたといいます。時には体格差のある猪木さんを支える姿も。血糖のコントロールはもう毎日毎時間30分ごとにしてるようなぐらいで、まあもうお薬から何からもう全てマネージメントされてて、リハビリテーションっていうのもそうだし、まあ医療面でもしっかりサポートされてた印象ありますけどね。とにかく命がけで支えるという一言、うん、最後の方になって猪木会長が橋本君って呼ぶんですよね。橋本君には感謝してますって、なんかそういうコメントが出るようになって、初めてありがとうって言われたとかってね、そんな感じでなんか喜んでいたのは記憶ありますけどね。奥さんのこと橋本君って呼ぶ。橋本君そうなんですね。なんかね、そこはやっぱアントニオ猪木会長らしい、こう、うん、こう裏では下の名前で呼んでるみたいなわけではなくて。ないですね、ずっと、ずっと、うん、ずっと基本的には。田鶴子さんは猪木さんのことは何て会長って呼んでましたね、うん、裏では名前で呼んでるとかではなく、もうお二人ずっと。ないですね、なんでお二人きりになってもなかった感じしますけどね。互いを橋本君、会長と呼び合っていたという二人。これは猪木さんが2016年に北朝鮮を訪問した時の写真。実はこの時カメラマンとして撮影していたのが田鶴子さんだったのです。取材する側とされる側の関係からスタートした二人ですが、そうした関係が始まって十数年経った
2017年4月、これは長年交際を続けていた猪木さんと田鶴子さんが結婚した際に行われたサプライズパーティーの様子です。マイクを手に挨拶をする笑顔の猪木さん、うつむく田鶴子さんは少しはにかみながらも幸せそうな様子が伝わってきます。成熟された人間関係の中でご結婚されたんでしょうから、なんかいちいちこうそういう結婚を契機に呼び名変えるとかね、あまりしない方かもしれませんね。どちらかというとこう一般的なこう皆さんがご想像されるようなカップルというよりは、もう少しこうなんて言うんでしょう、尊敬という言葉に近いようなふうには見えましたけど。しかし2019年、猪木さんを支えた田鶴子さんはがんでこの世を去ってしまいます。残された猪木さんはほどなくして難病の心アミロイドーシスを発症しました。今年5月、座っているだけでも大変な状態だった猪木さんが車で10時間かけて向かっていたのは、夫婦で通った青森県の蔦温泉。ここに田鶴子さんの遺骨を納めたお墓が建てられたのです。1年半が過ぎましたけどね、まさかこんないい場所に、こういう日をね建ててもらえてですね、あれから今回は2回目で、たまたま俺もね一生懸命頑張って生きたけど、世の中は何が起きるかわからない、これから雪がね、積もっていっぱいになると思いますけど、本当に、素晴らしい場所で、春は春でいいし、夏は夏でまた涼しいし、秋は紅葉で、冬はまたこの新進ってほど雪がね、素晴らしいんで、そこで本当にその雪を壊すってやるからいいなと思います。それで安らかに休んでください。昨日目覚まし8の取材に答えてくれたのはアントニオ猪木さんの実の弟、圭介さんです。優しさっていうか、まあ、言葉でね、苦しんで死んだわけじゃないしね、もう本当に眠ってそのままただ朝方おいおいって呼んだだけで、それでね、他は何もなく、あれなんですかね、苦しみも何もなくね行ってしまったっていうのは、まあ素晴らしい人生だったんじゃないですかね。みんなに好かれて幸せに旅立ったんじゃないかなと思いますけどね。明かしたのは兄猪木さんと交わした最後のやり取りでした。兄貴から最後っていうか、まあちょうど30日の晩ですね、いろいろと我々まあ遅くまでいて、たまたま兄貴がちょっと来いっていう合図をしたんで、一緒に部屋の方に入ってって、でまあ、横になってもうドアを閉めろって言うからね、なんか俺に言いたいことあんのかなと思って、まあ、横に座ってドア閉めてですね、横に座ったら、まあなんか口をパクパクしてることは事実なんですけど、何を言ってるのかちょっともうね言葉がはっきりしてないので分からなかったんで、何っていう質問はしたんですけど、なんかそのままなんか 眠るようにまあ、目つぶって、たまに目開けてある場所だけこうやってじっと見てるんでね、ああ誰かお迎えに来てんのかなっていう感じだったんですけどね。
そして数時間後、顔を触ったらまだまだぬくもりもね普通でしたから、あもう大丈夫なのかなと思って見てたんだけど、やっぱり息もしてないようだし、まあ、とりあえず先生が来てからすぐ診断、ね、したら、まあ死亡しておりますということで、まあ、7時40分っていうね時間で死亡診断書を書かれました。圭介さんが見守る中、猪木さんは静かに息を引き取りました。これは猪木さんの幼少期を捉えた写真、初めてメディアに公開したといいますが、クリクリとした目と丸い顔からはその後の面影はあまり感じられません。11人兄弟の6男だったという猪木さん、早くに父親を亡くすと、その後一家でブラジルへと渡り、コーヒー農園で働き家族を支えていました。これ兄弟です。もうこれ亡くなった兄貴なんですけどね、これも前に。圭介さんが見せてくれたのは40年ほど前にブラジルを再び訪れた時の写真です。この写真ご覧になっていかがですか、改めて。いやもう本当ね、懐かしいと思うし、この頃、まあ、みんな若くてね、まあ、この間もちょっと アントニオはね、俺だって若い、かっこいい時あったんだよって言ってね、自分 の, 戦ってるし、ビデオ見ながらね言ってましたけどね。若かった頃の兄の思い出、中でも鮮明に記憶に残っているのは、不安に対してのやっぱり気配りっていうかね、みんなに好まれようという、なんていうのかな、そういう立ち位置でいつもいたんじゃないかな。だから本当に一緒にどっか行っても、不安の人たちがバーッと来ても、僕はなるべくその兄貴の隣にはいないようにしてるんですね。もう極力ちょっと離れたところからこう、まあ、見てるっていうか、まあ、兄貴もそれはちゃんとわきまえて僕のことを何をするかって見てるんですよね。それはファンへの深い愛情。晩年闘病生活を公開した際にも、大体見せたくないでしょ、こんな玉をみんなに見せたくないでしょ、うん、普通は、はい、じゃあるがままでいいんだよ、うん、こういう状況は若い、もうみんなに見せたくない、弱いよしょうがないで、うん、そういう不安に対して反対にこう自分から近寄って握手したりなんかしてあげたりなんかしてましたからね。だからやっぱり不安のことはすごく大事にしてたし、でまあいろんな形で前向きにね、何事も考え、今回だってまだまだ寝ながらいろいろ何かやりたいっていうかね、そういうことを考えながら、まあ、寝てたんじゃないかなと思いますけどね。ファンに対して常に愛情を持って接していたという猪木さん、しかし一方でこんな独特なファンサービスも。復興がね、早く人事も実現しますように、そんな思いでいきます。なんで、ありがとうございます。猪木さんの代名詞ともなっていた闘魂注入のビンタ、一体なぜこんな過激なファンサービスをするに至ったのか。猪木さんを長年取材してきた元週刊プロレス編集長のターザン山本氏、このビンタにこそ猪木イズムが詰まっていると言います。やられたいって言うんだったら、それを分かっているから猪木さんは喜んでやるんです。という要するにサービス精神が猪木さんにものすごいあるので。
心アミロイドーシスという難病と戦い、おととい心不全で亡くなったアントニオ猪木さん。その猪木さんの代名詞ともいえるのがこの闘魂ビンタ。多くの人に勇気と元気を注入してきました。2011年の東日本大震災、この時も猪木さんは現地に赴くと、復興がね、早く人事も実現しますように、そんな思いでいます。ありがとうございます。元気ですか。一発。おーよっしゃー。被災者たちをビンタで勇気づけたのです。今では誰もが知るこの闘魂ビンタ、広く知れ渡るきっかけとなったのが32年前のこの映像です。予備校に招かれた猪木さん、ファンだという生徒にお腹を殴らせてくださいとお願いされると、サービス精神の旺盛な猪木さんは心よく承諾。しかし、予想外の強烈な一撃、痛みからか猪木さんはとっさに張り手を返してしまいました。その後ビンタを受けた生徒が受験で合格したため、縁起がいいと評判を呼び、世間でも知れ渡るようになったといいます。好きなんですよ、ああいうことするのは。パフォーマンスが一番重要なのは、闘魂ビンタを皆さんやってほしいと思ってるわけですよ。やられたいわけですよ。やられたいというんだったら、それを分かってるから猪木さんは喜んでやるんですよ。そういう要するにさ、サービス精神が猪木さんにものすごくあるので。そう話すのはアントニオ猪木さんを20年にわたり取材しているという元週刊プロレスの編集長、ターザン山本氏。山本氏によると、闘魂ビンタには猪木さんのこだわりが詰まっていたといいます。猪木さんのさ、このやり方がその非常にこうまいというか、こうやったんだけどもあまりダメージがないような、手加減じゃないよ、寸止めじゃないけど、そういうさ、この形をもっと作れる人なんだよね。それって人によっても変わってくるんですか。そう、だから猪木さんは相手をパッと見た瞬間に、こいつ、この人は7部程度、この人は3という、もう頭の中でピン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 のデータが入るんですよ。スッパッと見た瞬間に、姿形、大きさ、体、こいつは運動神経いいなとかさ、こいつは柔道やってるなとかさ、こいつは何もやってないなとか、気が弱そうだなと一緒に見分ける。ファンの心をつかみ続けてきた猪木さん、それはもちろんレスラーとしても。した姿で入場した燃える闘魂、さまざまな名勝負を繰り広げていました。今夜ラッシャー君に対して最後の引導を渡すと、そして仕留める技の用意はすでにあると、こう語りました。いい勝負、はい、アイッターの戦列の勝負が得られました。そうですね、あの時も残念で一発で。1989年には国会に卍固め、消費税に延髄切りのキャッチフレーズで参議院議員に初当選。すると、政治家である前に人間である、その人間の心を忘れたね、政治家なんかぶっ殺してやる。
1990年、イラクがクウェートに侵攻。アメリカなどの多国籍軍が参戦した湾岸戦争の時でした。イラクは海外からビジネスで入国していた一般人を人間の盾として軍事拠点に配置。その中には日本の商社マンも多数含まれていました。しかし当時の政府は有効な解決策を打ち出せずにいましたが、猪木さんは人質救出に立ち上がったのです。みんなが人質解放とかすぐそっちのテーマから入るんで、はい、そうじゃなくて友好という部分をテーマとして、そういう意味では体験に勝るものなしという、結局一面しか見れない物事が、そうじゃなくてその側面を見た時にどうしたらみんなが平和であるか解決できるかということが一番大きなテーマなんです。その結果、緊張真っ只中のイラクでなんとスポーツと平和の祭典が開かれ、人間の盾となっていた日本人商社マンたちも全員解放されることになったのでした。その後も北朝鮮をたびたび訪問するなど独自の外交活動を繰り広げていた猪木さん。国会ではこんな場面も。元気ですか？元気があれば何でもできる。最初のご発声は元気が出るだけでなくて心臓に悪い方もいらっしゃると思います。すみません。今後はお控え願いたい。わかりました。おなじみの元気ですかの掛け声をたしなめられてしまった猪木さん。しかし、元気ですか？皆さん本当に懲りずに掛け声を上げていました。委員の皆さんも、でもこの プロレスラーとして政治家としてさまざまな舞台で戦い続けたアントニオ猪木さんの姿は多くの人の記憶に深く刻まれています。僕が幼かった頃ってのは本当まだプロレスは夕方7時とか6時ぐらいのゴールデンタイムにまだもう番組があって大人気の頃で、もう猪木さんに憧れてない男の子はいなかったんじゃないかなっていうぐらい人気があったんですけれども、僕そんな猪木さんにお会いしてもうビンタしていただいた時には本当嬉しくて、あんなに人に叩いて叩かれて喜ばれた人僕いないと思うんですね。周期さん、今回弟さんにもお話聞いたんですけど、唯一ビンタをして感謝をされる最後の人じゃないかという話もされてましたけれども、ただ今回そのプロレス界だけじゃなくて本当にジャンルを問わず多くの方に影響をもたらしましたアントニオ猪木さんです。おとといの土曜日なんですけれども、サザンオールスターズの桑田佳祐さんラジオでその思いを語っています。長らく音楽の道を歩んできた私ですが、影響を受けてきたものは音楽だけにあらず、とりわけ昭和のプロレスに心を奪われ、そのど真ん中にいたのはアントニオ猪木さんでした。長い間生き様だけじゃなくてお亡くなりになる手前、死に様まで素晴らしいメッセージをたくさんいただきまして、私にとって永遠のスーパースターでございますと追悼しています。まさに橋本さんなんかも僕と同じようにそのプロレスがすごい人気だった熱気のある頃を知ってらっしゃると思いますけれども、政治家としてもご一緒してらっしゃいますよね。同じ維新の会で一緒になったんですけども、ちょっと猪木さんはその石原慎太郎さんのグループだったもんですから、あ、なるほど、あまりそのちょっと濃密なそういう政治的な活動ってことは一緒にはしていなかったんですけども、ただやっぱりプロレスの僕も時代なのでね、大阪で夜8時から9時までだったかな、とにかく翌週の学校ではもうプロレスの話題じゃないですか、でさっきスタジオの前でね、
あの前室でスタッフの皆さんと大体昭和世代でやっぱプロレスの話だったんです。ずっとやれミルマスカラスだドスカラスだそんな話でずっとテリーファンクドリーファンクとか、ね、そうそうテリーファンクドリーファンクとかね。でちょっと昭和の時代の、まあ、僕はこういう闘魂とかチャレンジとか、まあ、いわゆるハングリー精神みたいなのも僕は大好きなんですけど、ちょっと今の時代には合わないところもあるのかも分かりませんが、ただ僕はやっぱり日本のね若者にはこういう精神っていうものは一部基礎のところには持ってもらいたいんだけどダメかな。まあでも今でも本当に猪木さんやっぱり人気ですよね、うんうん、まあ別にハングリー精神とかじゃなくて、うん、やっぱりすごいなんか普通の政治家ができないことになってきた方じゃないですか。やっぱり北朝鮮に行ったりとかって普通の政治家だったらやっぱりスタンドプレーだとか人気取りだってことをね批判が恐れていかないでしょうけど、もともと人気あった方だからこそ逆に行けたっていうか、なんかそういうなんか政治家としても貴重な方だったんじゃないかなってことは思いますね。藤さんなんか闘魂注入されたいと思ったことはないですね。あの仕事でご一緒したことあるんですけど、あれなんでみんなのやりたがられるんですか。あれはあで僕がやっていただいたんですけど、うん、実はご本人からその後教えていただいたのが、その叩くそのまあ手の使うってところでもって痛さを変えてるんだと、うん、相手によってまあ本当この子ちょっと弱そうだなと思って先っぽだけでやるし結構いけそうだなと思ったらだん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 と手の面積が増えていくと、僕は真ん中ぐらいだった。真ん中ぐらいですか。僕も大阪の番組で成り行きで政治家になる前に、はい、あのビンタ主任受けたんですけど、はいはい、ただやっぱ相手見ながら僕はあんまり関係性その時にはあの濃くなかったので、終わった後に大丈夫でしたかってちゃんと声かけてもらいました。やっぱビンタされたいっていう、ね、方が多いですもんね。いや本当ですよ、ね、どういうイメージあります。やっぱりあの元気があれば何でもできるって、うん、あのシンプルながらもすごくこうパワーが湧いてくるありがたい言葉だなと思って、ね、くる言葉ですよね。幼いながらに聞いてましたけど、行けばなんとかなるさ、うんね、もうこれ行けばなんとかなるさ、ね、一歩踏み出せば道ができると言いますよ ね, すよね、うん、金子さんやっぱりあの YouTube でも最後までありのままの姿をさらけ出して、うん、最後までその勇気と元気っていうのを私たちに与えてくださった方ですよね。そうですね。なんかこの VTR を見てすごいの人間力あり余る方だったんだなっていうのを改めて私分かって、やっぱりもともと参議院議員の議員の政治家のイメージがとても私にとっては強かったですし、永田町では非常に独特の存在感があって、で今北朝鮮とのお話もあったんですけど、拉致問題解決に向けてもその独特の外交ルートもやっぱり期待されていたんだろうなっていうふうに思いました。で VTR にあったあの委員会でのマイクが割れんばかりの元気ですかって言ったので、参議院ですけど衆議院の中でも話題になって、非常にみんなさすがアントニオ猪木さんだななんて言ってましたけれど、その猪木さんが最後静かに眠るように亡くなられたっていうのがこの大賞に非常に私は印象的な思いを持ちましたね、うん、そんな猪木さんを支えた、ね、方々がいるんです、ね、取材してみますと、まあ、4人の妻の存在というところですけど、あの元週刊プロレス編集長のターザン山本さんによりますと、まあ、最初 の, あの妻というのはアメリカ人女性、1960年代で修行先で知り合ってお子さん生まれたんですけれども幼い時に亡くなったという話なんです。そして女優の倍賞美智子さんですよね、知人の紹介で知り合って、まあ、新日本プロレス立ち上げの際に、まあ、サポートしてくれた。でさらに一般女性20年以上になります、20歳の差の、まあ、年齢差がある中でですね、間に男の子も生まれています。そしてカメラマン橋本田鶴子さんですけれども、写真集を担当したことから、まあ、そこから知り合って交際にということ、まあ、マネージメント全般を担当されたということなんですけれども、ターザン山本さんによると、あのまず倍賞さんですけれども、結婚された翌年ですよね、新日本プロレス立ち上げで、まあ当初はそんなに人気もない頃だったと思うんですけれども、はい、倍賞さん自らがこう商店街で宣伝したりチケットもこう手売りをしたりしていたということで、離婚された後というのは、離婚された時ですけれども、猪木さんがこう、ね、事業に失敗してこう多額の借金を抱えていたので、それが影響しないようにというような話もあったということ、あの病気された後はまだお互い連絡やり取りされているそうなんですよ。なるほど、はい、そして橋本田鶴子さんに関してですけれども、2001年に発売されましたですね、写真集を担当、その後専属のカメラマンという形になりますけれども、参議院議員時代には公設秘書にもなっています。そして皆さん一度必ず見てますね、この猪木さんのスーツにマフラー姿ですけれども、このコーディネートを発案したのは田鶴子さんだということなんです。はい、
で2019年に膵臓がんで田鶴子さん亡くなられていますけれども、関係者によりますと、田鶴子さん、自分に万が一のことがあっても猪木さんのスケジュールは変更しないようにという遺言を残されて、それを守って猪木さんも翌日は予定していたテレビ番組の収録に出演されたという話です。やっぱり先ほど VTR にもありましたけど、リングに上がる時の真っ赤なマフル、タオル、あれをイメージして、その、真っ赤なマフラーなのかもしれませんけども、猪木さんはずっと戦い続けてきたんだなと思いますが、橋本さん、これ猪木さんと言いますと、やっぱりプロレスラーとしての顔、そして政治家としての顔、なんかやっぱ僕たち忘れられないのは元祖異種格闘技戦を成立させた方だなと思うんですよね。モハメド・アリ戦ですよね。モハメド・アリ戦です、はい。まあ、あの試合については、まあ、いろんなね、試合の運び方について猪木さんがもう背中つく、はい、こういう話しても古市さん全然わかんない、途中から分かんなかったですけど、モハメドアリ戦知らないんですか？あんまり僕分かんないです。中島さんは？もちろん見てます。分かるよね、昔の映像とかも見た。カロコさん知らない？ごめんなさい。モハメドアリは選手は知ってるよね。モハメドアリは知ってます。どうだからプロレス異種格闘技戦やったんだけど、そこの試合の、あ、これはもうこれですよ、もうそうね、アリキックで、ある意味、え、これアリキックそうそうアリキックですよ。そうそうそう、寝転がってキックし続けるんですよ。で、ただこういうプロデュースっていうことで、もう本当にエンターテインメント、今格闘技すごいブームですけども、この間のメイウェザーと、ね、朝倉選手との試合もすごい話題になりましたけど、ね、その原点ですよね。うーん、いやでも今回ずっとね、闘病されたり、体も YouTube でもってこう公開され続けたじゃないですか、ご自身の姿を。僕どこか、まあファンのためにっていうのもあると思うんですけども、ご自身が戦っている病気と同じ病気で戦っている方たち、その、猪木さんは心アミロイドーシスですけども、全身性のアミロイドーシスという病気は200万人ぐらい日本にも罹患されている方、いらっしゃって、そういう方に俺も頑張ってるぞっていう姿を見せるために、お前たちも頑張れよっていう元気をお届けしてたんじゃないのかななんて思うんですよね。その猪木さんの意思を継いでね、僕たちもなるべくその皆さんが元気づけられるように放送していきたいと思います。猪木さん元気です。